その必要はないね。アンダンティーノに何ができるっていうのさ。反政府勢力って名乗れば誰でも革命が起こせるって思ってるの。しかし最近アンダンティーノに不穏な動きがあるとの報告がございます。目は早めに積んでおいた方が。反政府勢力っていうのはね、レガート、大抵不穏な動きをするもんだよ。はあ。一国の政府を倒す、それが革命さ。アンダンティーノにそれができると思う？いい。そう、奴らが何人集まってもフォルテ城は陥落しないよ。そんなことはアンダンティーノの連中が一番よく分かっているさ。それなのに戦うのをやめようとはしない。なぜだと思う？聞こえなかった？アンダンティーノが戦いをやめないのはどうしてかって聞いているんだ。それは分からないかい？黒幕がいるんだよ。奴らもバカじゃない。勝てる見込みがあるから反政府活動をやめないんだ。つまり僕らの敵はアンダンティーノを支えている連中だね。アンダンティーノの奴らなんて適当に泳がせておけばいい。それにすでに僕らの方が一歩